はい、晩ご飯の準備でございます。おじいちゃんがお風呂に来てますね。はい、じゃあ何作るかを考えます。どうだ、ビールこれね、昨日、寄せ鍋があるんで寄せ鍋を作っちゃいましょうかね。あと魚は何かかんかあるし、肉は焼く必要ないし、イカがあるからさ、イカ焼き作ってみようか、またイカ焼きリベンジ、今度生のイカが食ってましたからね。はい、まずはここら辺でね、昼間作った豆苗スープがあるんで、豆苗のスープは、豆苗スープね、このぐらい残ってますからね、これは後で食べます。後でね、食べますけどね。こっちで、これね、鍋。土鍋はね、めんどくせえから使わないんだわ。まあ、楽ちんだけどね、土鍋。洗うの大変だから。このデカジキヒラ一本でいってるよね。で、クイックヒラ。パパパイヤー。白菜とネギをたっぷりと仕込んであげて、ここ忘れちゃったのね。やっぱこれ半額でしょ、半額。8時過ぎにね、酔っ払ってない時は行くことが多い。海鮮鍋の、この寄せ鍋のスープで十分美味しいですね。この人も乗けて。当然これ野菜足りないんで、ここにいろいろと野菜を揚げてあげましょう。白菜と、あとイカがあるからイカも入れてやっか。イカはイカじゃない。意外に美味しいのはね、薄揚げ。薄揚げは結構いろいろなところで使えるよね。美味しいね。あ、臭いでしょ。寄せ鍋っていうか、鍋ってそんなにスープじゃないから汁いっぱい入れないですよね。野菜に、野菜とこう、軽く入ったらね。鍋はスープなのかな、やっぱ悩むよね。野菜の持ってる美味しいそのエキスをね、こう、あ、こうだった。あんまり細かく切らない方がいいね、鍋はね。ねえ、ねえ。で、海鮮軍団、よいしょ、エビだね。で、イカも入れようか。この辺はね、イカはちょっと肉ではない扱いにしましょうかね。こっちに切っていいか、あ、そういえばホタテ貝があるな。あれにしようか。だって冷凍ホタテがある。あれ1個入れてもいいね。冷凍のホタテが確か、なんか昔買ってそのまま忘れてたんだよ。でね、昔買って忘れてましたから、今頭の中にふと浮かびましたね。これね、一個入れろ。冷凍食品はこっそり食べます。水槽に見つからないように食べるんだけど。ダメだね、やっぱり見つかるね。どうも。
血糖値が上がるから見つかってんだろ。はやっぱね、こういうのってもね、どうしても君たちたらちょうどいいぐらいですよね、このね。これはちょっと美味しいですよ。僕は好きなんですよ。豆腐みたいに出てもいいですけどね、味をしてくれる人はね、大歓迎だよね。椎茸ね、眠くなってくるね。もう入れるかな。もう入れるとさ。もう入れる頃じゃねえかな。お父さん、もう入れるよ。じゃあ、うん。上がったらあれで美味しいもの用意しとくよ。お父さん、ワイタケ入って、うん、じゃあ入れてもらう。うん、よかった、よかった。ね、もうこうやってはい、あんまりよく見えなかったね。はい、これ OK ね。お父さん、じゃあ気ぃつけて上がるんだよ。え、うん、はいはい。おスタスタ上がるね、90になっても。うちのお風呂は2階なんですよね。ねえ、俺も年取って90になっても上がれるかな。よいしょ。お風呂入って降りてきた頃にはご飯が来てたね。じゃあこのまま見ていってもらいましょうか。それでその他のものはまあほとんどこれ OK なんでね、多分作らなくていいでしょうね、今日はね。珍しく作らなくて、あ、1個だけやろうかな。これがね、昨日のイワシが、イワシがこれ残ってるからね、これちょっと生姜で照り入れてみましょうね。それでいいでしょうね。それであとはイカ焼きだね。イカ焼き、ちょっと俺昨日このイカを買った時から、あ、どっかでイカ焼きでビール、イカ焼きでビール、そればっか考えてますよね。イカ焼きでビール、イカ焼きでビール、この足がいいんだよ、足がね。イカ焼きで足、ちょっとこっちに入れてみましょう。イカ焼きでビール、イカ焼きでビール、イカ焼きでビール、ビール1本しかないな、ダメだな。まあいいや、後で買ってこよう、こっそり買ってこよう、誰にも分かんないように買ってこよう。こんなでいいかな、もうちょっとかな、もうちょいかな。全部は多いけど、あのイカ焼きってそんなに大きくないからね。でね、うん、だんだんイカ焼き器もとも仲良くなってきましたよね、年しばらくてね。イカ焼き機とね、仲良くなって、俺はイカ焼きの帝王になるんだ。イカ焼き王になる。そうね、大したことなさそうだよね。はい、じゃあまあイカ焼き王さん頑張ってください。はい、
火ついてないじゃん。日本のイカで今日で。OK。はい、じゃあイカ焼き用になろう。イカ焼き用になる。今の人もあのワンピースってよく見てるのかね。俺は全然見たことないんだよね。ファーストシーズンは見たよね。まあ何でもファーストシーズンで終わりゃいいのにな。あ、ごめん、もう来ないで。はい、はい、じゃあいかがきを。弱火でいくよ。じゃあね、鍋は弱火でいいですね。あんま強火だとガスがついくから、弱火で温度をやっつけていきましょう。はい、じゃあイカ焼き用の粉焼き用だね。卵と粉を別にやる人も多いね。ネットで見てみるとね、でもなんかまあ卵とかが一緒にしちゃいます僕はね。卵がこう粉、卵と粉難しいとこだよね。塩の量も難しい。ソースどうせかけるからね。やっぱりイカ焼きの方は難しいよね。イカ焼き方だ。はい。粉もこんなでいいかどうかもいつも考えるしさ。大阪楽しいよね。もう一度大阪で生きてみたい。まあイカ焼き食いたいから大阪行きたいだけだ。わかる。ね、イカ焼きもね。はい、じゃあイカ焼きも行きます。はい、じゃあイカ焼きもが、はい、一番焼きね。パヤパン、パヤパン、パヤパン。おー、なんかあれだね、足だってゲソって言わなきゃなんだよね。足ってたってな、地面歩くわけじゃないんだから。ゲソっていう、ゲソって。その上2本は手だよ。なんか解剖学的に正しいマサイ君のちょっとね。まあいいよ。あ、イカの焼ける匂いが本当に素敵。あ、もっとイカ入れようよ、これ。時足りねえ、やっぱり。全部入れちゃおうよ。そう？じゃあ、そうしましょうよ。じゃあ、イカ焼きを行くぞ。もうちょっとイカ行くぞ。はい、もうちょっとイカ入りました。このイカ1匹いくらぐらいだったかな？随分。あ、一杯って言わなきゃいけないんでね。え、一杯食うぞ、おい。じゃあ、イカ焼きを。まずはちょっと表面を、アクが取れるとこまで、やっつけないとダメだよね。イカ焼きをとしてはね。ちょっと油吸っちゃったね。イカ焼きをもうちょっと油をになれ。油いっぱいないとダメだ。ちょっとここら辺の油。
もしかしたら相当美味しいから興味になるよ。こっち火大丈夫だよね。さやきを。イカから出てくるこのエキスが、ああ、いかないか逃げない逃げない。この、ああ、いかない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 。この粉にみんな入っていかないとダメだよね。イカ焼きもな。もうちょっと粉と水多くてもよかったかもね。はい、じゃあイカ焼きをいきます。よし、このまましばらくだ。その間に鍋が鍋を味を見て、海鮮の味がね十分出てるような味になってたらもう OK だね。ゆっくりね、ゆっくり、これは鍋ちょっとやっぱ出汁弱いね。いいのかな、ちょっと弱いよね、食感がね。かゆ出汁に頼るのもあんまり。お、なんかイカ焼き棒が泣いております。イカ焼き棒反対いけ。はい、今度は上から行きます、イカ焼きを。おぉ、ベリーグッド。醤油はいらんな、どうせ鍋だよな。ちょっと醤油だけ。はい、これ OK。 それでこっちをイカ焼きをだね。お、この端っこからもうなんか漏れてきてますね、イカ焼きを。うん、おぉ、うめぇ。もう出てくる出てくる。なぜのストップ。イカ焼きをもさ、上にひっついてるからね。要するにこのイカの焼けたうまみが小麦粉に入ってってわけだ、卵と小麦粉にね。よし、これはいいぞ。もう中で、下だね。下が焦げてるはずなんだよね、パリッと。あ、言ってねえよ、イカが多かったか。
パリッといってねえよ。でもこんなでいいもんかな。プレスする力は一定しかないから、こうやって小さくしてやって、小さくっていうか半分してやってね。ちょっと強くしてみましょう。それでいいんじゃないの。いいんじゃないの、マセ君。いいかな、グーグル。いいでしょう。勝手にやってください。私たち出会いに意外と関係ないですか。何言ってんねん。AI のプログラム作ってる人たちにとっては関係あると思う。いや、あんまりね、シリコンバレーで外気やっても売れっかな。やってみるか。やってみよう。あれねえ、そういう本当に高校生に希望を持たせるような。結局な、お前所詮コネとかね、いい大学出たってお前就職なんかねえよ。いや、あるけどさね。え、今度こっちね。それでこれは、照り焼きですから、照り照り、照り照り醤油かけてみて。じゃあ何もあの細かいことしません。ただ冷たくなってるから。最近冷たいわよね、あなた。前みたいにギンギンにならないし。ギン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 。キンキンになる。え？堂々としてる。いいね。なんかそれってあるじゃないの。キンキンになるとかさ、堂々としてるとかさ、チンポロチ。ダメだよ、レーティング上がるでしょ。ちょっと弱火。はい、どんなだ。ああ、上にくっついてる。ダメじゃんけ。もうちょっと長いのがいるね。上にくっつかないように油がいるね、今後ね。やっぱ油が馴染んでなかったんだな、ちゃんとな。はい、魚の手切り終わり。こっちはいただき、まあこんな感じで色がついてればいいんじゃないの。で、やっぱり最初はお好みソース。やっぱで、青森が最後に来ました。で、出来上がり。いかがきやねん。いいね。よし、じゃあ今日はこれでおしまい。あとは、盛り付けしますけど、もうちょっと後なんで、じゃあね、バイバイ。いかがき食いながら一杯かっしら。